感染者の数についてはどのように分析していますか。今日の数字皆さんご承知だと思いますけれども、人口が減少している、そうした効果は出始めてきているのではないかなというふうに思っています。はい、ありがとうございます。